謝罪できない男、藤野和大様の末路が、あまりにも悲惨すぎる。リバーズエコ小川社長は、藤野和大さんが、5月31日21時までに謝罪しない場合、民事と刑事の両方で、法的措置を取る、と通告していました。しかしきちんと謝罪すれば、法的措置を取らないということで、まあ普通は謝るだろう、と思うじゃないですか。でも藤野氏は謝罪しませんでした。さすが神羅万象を舐めている男、私たちの想像の遥か斜め上を超えてきます。そもそも今回のトラブル、藤尾氏が悪いんですから、どう考えてもさっさと謝罪をしてケリをつけた方が、良いと思うんですけどね。自分から人生ハードモードを選択していくスタイル、藤尾氏はもう完全に、正気を失ってしまったのでしょうか。合理的な行動ができなくなっています。いやそれは最初からか、藤尾氏の迷惑なところは、自分一人すら救うことができていない上、周りまで巻き込んで不幸になっている点です。例えばもし仮に、藤尾氏が今回の件で、何のダメージも受けていなくて、一人勝ちみたいな状態だったら、ああこいつは保身のために虚言扇動してるんだな。と彼の行動も多少は理解できるんですが、実際は藤尾氏自身も不幸になっているわ、周りも不幸になっているわで、誰一人幸せになってないんですよね。周りに不幸を撒き散らす社会人推定40代前後、本当にどうしようもねえなこいつ。これで晴れて藤尾氏は、やさぐれメタル2号となってしまいました。おめでとうございます。ちなみに我らがやさぐれ師匠ですら、一応謝罪動画は投稿していますからね。謝罪動画を投稿すらしていない藤尾氏は、やさぐれ師匠以下ということになります。ちなみにやさぐれ師匠は、謝罪動画をわずか3時間で削除しています。理由は謝罪動画を投稿した瞬間、チャンネル登録者が激減したので、あっこれはやばいと思って、3時間で動画を削除したのです。あの謝罪動画を見ると、今まで散々悪者扱いしていた、リバエコが被害者で、やさぐれ師匠が全面的に悪かった、ということが視聴者にバレてしまいますからね。やさぐれ師匠は小川社長から、削除した謝罪動画の再投稿と、基盤をすべて返せば、裁判はしない、と最初から言われているにもかかわらず、この2つの条件を受け入れなかったため、やさぐれ師匠は現在訴えられています。小川社長が現在法的措置を進めている、他の小物たちも、期日までに謝罪すれば全部水に流す、という期間を設けていました。その期間中に謝罪がなかったため法的措置を進めることになっています。小川社長はいきなり法的措置を取っているわけではなく、基本的に謝罪すれば許すという期間を設けています。それでも謝罪しなかった人間が訴えられているのですから、かわいそうとかは一切思わないですね。むしろ藤尾氏のように反省ができない人間は、訴えて分からせてあげた方が本人のためにもなるでしょう。やさぐれ師匠は保身のプロなので、一時的に保身がうまくいっていたこともありました。まあ嘘ついて保身に走ったところで、結局そういうのは長続きしないんですけどね。今は嘘がバレてすっかり信用を失っています。しかし一時的には保身に成功していたことは事実です。一方で藤尾氏は、保身にも見事に失敗していますし、完全にやさぐれメタルの介護官です。何がしたいのか意味がわかりません。理解不能です。こんなどうでもいい奴のために、貴重なお金とリソースを使うのは不本意ではありますが、ここまで神羅万象を舐め散らかしたおっさんが相手なら法的措置もやむなしですね。小川社長へのカンパ先はこちらです。余裕がある方は、ぜひご協力をよろしくお願いします。さて今後の当チャンネルでの、藤尾氏の扱いですが、私はもはや藤尾氏のことを、叩くと不快な声を出すおもちゃ、としか認識していません。なので永遠おもちゃとして、今後も藤尾氏をこすっていこうと思います。ただ本人に人としての魅力がないので、生配信への反論が終わったら、そんなに動画で取り上げるようなこともないんじゃないかな。最後までご視聴ありがとうございました。